アルプラザ富山の聖火バニワです。本日はイーワ生椎茸を栽培されているシーテック細入さんにお邪魔しております。シーテック細入の西村です。よろしくお願いいたします。本日はよろしくお願いいたします。お願いいたします。早速ですが、イーワ生椎茸のこだわりについて教えてください。はい、このハウスでは椎茸の旬である春や秋の気候を再現した、環境づくりをしております。で特に、温度、湿度にこだわり、湿度高めのような状態を作り出しております。でお客様が、食された時にじゅわっとジューシーな感じが出るように、特に湿度に気をつけて作っております。生椎茸の栽培について詳しく教えてください。はい、こちらで使用している、椎茸の原料は日本産のブナとかオナラといった国産の材料を使用しております。でイーワの椎茸に関しては、国産の原材料の証である、どんぐりマークを取得してそれで栽培しています。椎茸の栽培期間について教えてください。はい、椎茸はおがくずに植菌し、菌を植え付ける作業をし、その後培養期間、菌が伸びていく状態に110日かかります。培養後は3日で芽がつき、1週間で収穫が可能になります。その後期間を置きながら計3回収穫します。生椎茸は年間どれくらい栽培されていますか？はい、こちらでは年間400トンの栽培を行っております。おいしい生椎茸の見分け方について教えてください。はい、椎茸はですね、見た目の通りこの張りがあるようなもので、で膜があまり開いてないものを選んでいただければと。で膜の中のこう白く、綺麗なものに、これがおすすめの椎茸になります。ありがとうございます。ぜひ私も生椎茸の収穫体験をさせていただきたいんですけれども、よろしいでしょうか？ぜひやってみてください。ありがとうございます。西村さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ですね、椎茸を摘み取る時は小滝の上の方を固定していただいて、椎茸の根元から、取るような形になりますので、はい、そうするときれいに取れまして、はい、消費も傷つかないので、はい、ぜひやってみてください。はい、やらせていただきます。大きい椎茸ですね。立派な椎茸です。肉厚ですごく美味しそうです。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。せっかくなんで今取った椎茸を食べてみませんか？はい、いいんですか？はい、ぜひ食べてみてください。お願いします。先ほど収穫していただいた、椎茸をバター焼きにしました。どうぞ。すっごいですね、肉厚で美味しそうです。では早速いただいてみます。西村さん、いただきます。どうぞ。うん、すっごいジューシーで美味しいです。バターの香りと椎茸の香りすごくいいですね。そうですね、シーテック細入さんの生椎茸、ぜひお買い求めください。よろしくお願いします。そしてこちらのとっても美味しい生椎茸と旨味の凝縮した干し椎茸をセットで旬のうまいものお取り寄せでお求めいただけます。ご予約は平和堂各店または平和堂スマートフォンアプリから。ぜひお待ちしております。